はい、ということで今週も始まりました、ハイチのダラダラジオ。今週は継続のコツっていうねテーマで話していこうかと思います。まあ、ちょうどね今週水曜かがありがたいことに10周年を迎えまして、生放送もそうですけど、当日見切り発車で作った記念動画、あれうちのチャンネルにしてはもう珍しくたくさんね見ていただけたのと、たくさんコメントと高評価もねいただいて、私あのコメント欄読むだけで多分しばらく落ち込まない気がする、落ち込んでも回復できるぐらいね、もう幸せなあのコメント欄にしてもらってありがとうございました。生放送もねたくさんコメントいただきありがとうございました。で一応10年間続けてきたっていうね、まあ実績はあるので、その継続するコツっていうのを、まあ、この機会だし喋ろうかなと。ただその月曜に普段動画を撮っている中で目標を決めてそれを達成して、でそこをきっちり褒めるんだよみたいなね、そういう方向も思ってますよ。それも目標を達成する、その継続する上ではすごく大事だと思ってるんですけど、ちょっと違うベクトルで話します。どっちかというと、えそんなこと考えてんだみたいな方かな。月曜の動画では言えない、これを月曜の動画にはできないから、ちょっとここで喋ろうかなと思うんですけど、まあ、いくつかあって、でもまず一つ目はね、自分に過度な期待をしない、そう期待しすぎない自分に、ポジティブな意味でいい意味で諦めてるっていうのは結構大事にしてるかもしんない俺は。なんかさ、結構学生の今ね、ボイシーとか使って相談に答えるのもやってますけど、自分の生徒を当時ね塾講師の時の生徒を思い出してもそうだし、多分俺もそうだったと思うんだけど、例えばさ、みんな学校の、同学年の人とか、メディアで活躍してる同学年同世代の人とか見た時に、ああ慣れたらいいなとかって思うことありません？俺だったら、俺やっぱり嵐がね当時やっぱ同世代だし、もう同世代のスターだったのよ俺の中では。嵐当時からデビューから大好きだったから、でああ慣れたらいいなって思うけど、その鏡に映った自分を見た時にさ、そことの落差を感じるじゃん、めちゃくちゃ、あ全然違うみたいな、でそこですげえへこむでしょ。でそこってさ、もちろん無理じゃないんだけど、高すぎるそのね雲の上の上の上の方ばっかり見てるとさ、姿全く見えないからさ、やっぱり頑張る気力は起きないよね、そこで諦めちゃうと思っていて、で自分に対する期待値っていうのもそうだと思ってるのよ。だからそのすげえいろんなことができて、例えばねその活躍してる人っていうのはさ、いろんなたくさんの人に影響を与えてるわけじゃん、嵐とかもそうだけど、そうなれたらいいなと思うけどさ、それってさ多分人口というか人類の 0.00001% ぐらいだと思うんだよね。ほんと何百万人に一人みたいなレベルのもんどこじゃん。そうはなれないし、でそこと比べちゃうとさきつい。で俺ね、いつだったっけな、中学いや高校かの時にある本を読んでて、タイトルとか全然覚えてないんだけど、そこにね書いてあったフレーズで、人間が一生のうちにできることって些細なことしかないんだよみたいな、そんな大それたことはできる人なんてほとんどいないみたいな、なんかそんなね言葉があって、私それを結構衝撃だったんですよ。なんか人間はもう多大な功績を残すことこそ全てみたいなに思ってたから、いやそんなことねえんだなって、人一人幸せにすることでも難しいみたいな書いてあって、よく考えたらそうだなって思ったのよ。いやそのね、テレビとかで活躍してる人はもうさ何万人何十万人って人を笑顔にしてるわけだけど、そんなん一握りじゃん。だからそこを見ちゃダメだよなって、自分に対してそこの期待値を持っちゃうと現実との落差に苦しむから、だから過度な期待はしない、自分がそんなに大それたことはできないよなっていうのを俺は前提に持っている人なんですよ今でも。じゃないと辛くなっちゃうんで。そうで、だから、日々のさ、俺、まあ、月曜の動画とかでも言うんですけど、日々の目標設定は低くしていこうねっていう風に言うんです。で低くても少なくてもそれをちゃんと一歩ずつやりきっていくことってすごいなって、多分そのねすごい活躍されてる方っていうのはものすごいさ、その目標設定があってそれを超えていくんだろうけど、まあ俺は多分
それが合ってないからさ言い訳なのかな、言い訳なのかもしれないけど、やっぱり自分の機嫌は自分で取りたいし、自分が生きやすいように生きていたいの。でも俺ダラダラしながら生きるのは嫌だから、自己嫌悪になっちゃうからね。だから頑張りながら生きていたい、でも頑張る量っていうのは自分で設定したいみたいな感じで、そう、自分に過度な期待をしないっていうことを前提に置いた上で、今日何ができるんかなっていう、ちょっと低め3割カットとかした目標を設定しながら毎日生きてるっていうのがあるのね。でこれはすごく良かったなと思ってる、自分がね、この継続する上では。で特にこの YouTube の活動においてはもうね、一個言葉が決まっていて、これちょっと別の話になっちゃうんだけど、あの継続するためにこれを大事にしようと思ったのが、無料なのにと無料だからっていうのを大事にしようって、これは当初からずっと思ってる。最近はね、いろんなね、教育の方もいるし、いろんなコンテンツ出てきたから、ここに甘えちゃいけないのかなって思う時もあるけど、でも、うん、1本目撮った時からずっと思ってるのこれ。でこれ何かっていうと、 YouTube 基本的に無料でしょ、通信料とかかかるけどさ、基本的に無料なわけじゃん。だから無料なのにこんなクオリティのものが見れるのっていう衝撃は与える、そのぐらいのコンテンツを世に送り出すがまず1個なのよ。だから、無料でこんな授業を見せてもらっていいんですかって思ってもらえるようなものを提供する、それが俺のまず1個のモットーね。でもそればっかり追い求めちゃうと、いいものいいもの完璧なもの、もうあらがあるものなんて絶対出せないみたいな。そうですね、よく先生方のさ講演会とかでも話すんですけど、授業動画作るんだったら100点目指しちゃダメですよっていうの。100点を目指した時点で潰れちゃいますって。なぜなら授業に正解はないから、100点求め出したらキリがないのよ。100点いったと思ったら120点欲しくなっちゃうのよ。だからいつも動画を上げるときに、まあ撮り終わった瞬間に感覚でわかるんだけど、80点を超えてるかどうかっていう感覚で、80点を超えてれば俺は投稿しちゃうの、80点だとしても。でも70点とかだったら取り直すみたいな感覚論でいてね。でまあそういう風にやっているんだけども、だからそうやってやって、無料なのにここまでのっていうのは大事にしてきた。でも無料だからちょっとミスしたっていいでしょっていう、その部分も大事にしてる。まあ甘いかもしんない。でもさ、完璧を求めたら俺潰れるもん、もともとが完璧主義だから俺。そうなので、まあ、さっきと話したね、ちょっとくっついちゃうんだけど、俺やっぱり自分の機嫌は自分で取るっていうのはすごく大事にしていて、自分が納得いく、自分が生きやすい方法でも、そこにはルールがあって、他人に迷惑をかけるとか、ね、あからさまにね迷惑をかけるとかはダメなんだよ、ダメなんだけど、でも自分が生きやすいようにある程度のマイルール、自分のルールっていうのは決めながら生きてきてる。そうだから無料なのにここまで、そして無料だからちょっと仕方ないよねって、説明間違っちゃったところで言い直したところとかあったりしても、例えばホワイトボードの足にぶつけてね、いてって言ってるシーンがあったとしても、いいじゃんってリアルじゃんみたいなのは思ってる。だから多分もっとね、いっぱい話そう、いっぱいある、いっぱい喋ったからさ、ここまでしちゃうんだけど、でもこの2つは特にこの活動においてはすごく大事にしてきたかなと思ってます。だからみんなにもね、自分に対して諦めろって言いたいわけじゃない、じゃなくって、過度な期待をしすぎずにもうちょっと目線を下げようぜって。俺たちは空飛べないから、急に高いところまで飛んでいけないんだよ。一歩一歩、そのね、みんながついてる足を一歩一歩前に踏み出していって、ちょっとずつちょっとずつ山を登っていくしかないんだよね、基本的には。だからそのスタンスでいてほしいなと思う。そして自分の機嫌は自分で取る、あなたの人生の主役はあなただから、そう、そこはね譲ってほしくないよね。まあ俺ももともと譲ってたから譲ってたからさ、どの口が言うんだって話なんだけど、でもそこを通過してきたからこそ言えることだと思ってるの。振り返った時に、俺ももっと早く気づきたかったからさ、だからちょっとこう気づくというか、新しい視点、考え方をこうゲットするきっかけになったらいいなと思って、今回ね喋らせてもらいました。はい、ということでここまでねお付き合いいただきありがとうございました。またね、あと来週土曜日じゃない日曜日にまたね何か喋っていきますので、よかったらそちらもぜひ聞いてみてください。それでは明日からねまた1週間お互い頑張っていきましょう。それじゃあまたね、バイバイ。